つくしシャクなげは、つつじかつつじ属シャクなげあ族の常緑低木。日本固有種。本州の紀伊半島、四国南部、九州に分布し、三山の林中に生育する。日本に産するシャクなげの中までは、比較的標高の低いところまで自生する。岩地で排水性が良く、霧などの空気中の湿気がほどよく送られてくるような場所に自生する。長崎県諫早市の タラタケつくししゃくなげ群草、福岡県武前市と大分県中津市にまたがる、犬ヶたけつくししゃくなげ自生地が国の天然記念物に指定されている。常緑紅葉樹の低木で樹高は3から4メートルになる。幹は直立するか株が曲がり、多く枝分かれし、大きいものは幹が直径12センチメートルほどになる。葉はやや林生状に誤生し、角質で艶があり、 太い傭兵を持つ。傭身は長さ15センチメートルほどになり、長大円型か、頭皮芯型で、縁は全縁。葉の表面は無毛で、能力色。裏面には赤葛色のビロード状の毛が密に生え、スポンジ状になる。花器は5から6月。枝先に相乗果樹をつけて、多数の花をつける。果敢は泡紅色で稀に白色があり。 計4から5センチメートルのロート上昇計で7、列する。湯水は14本で、果敢より短く、鼻糸の毛は少ない。脂肪は7室からなり、毛が密生する。ありがとうございます。